のコーナーは太鼓道。本日はまず皆様に嬉しいお知らせでございます。なんとこの度2月21日に太鼓の達人が20周年を迎えました。歴史のあるゲームですけど、はい、20周年なんですね。10年経ちますよ。20周年を記念しまして、太鼓でタイムトラベル、太鼓の達人の楽曲で時代を振り返っていくシリーズというのをやってるんですね。具体的には1年間でオリジナル楽曲を全12曲リリースしていくっていうことなんです。12曲。そうです。師匠、今回は、はい、今回はその第1弾として2月21日にリリースされたとどろけ太鼓の達人を攻略していきたいと思います。結構難しいですよね。はい、そうなんです。あら、難しいんです今回。師匠が難しいって言っちゃう感じですか。はい、とっても難しい箇所が2箇所あるんで、はいはい、まあ、そのうちの1箇所だけちょっと解説して、まあ、ザッキーさんと一緒にクリアを目指していきたいなと思います。はい、わ、はい、かりました。それでは師匠ザッキーよろしくお願いします。というわけで師匠、ここです。はい、そうですね、649コンボあたりの難しいところだけそうですピンポイントに解説していこうと思うんですけど、ドとかカが顔半分ぐらい隠れて連打で来るところあるじゃないですか。これがね、やっぱりちょっと難しくって。そうですね、いっぱい重なってるんでちょっとスピードも速いんで早く叩かなきゃ追いつかないんですけど、まあ速さ的に実際叩いてみると、はい、このぐらいです。はい、なんでここは結構もう僕の考え方なんですけど、もう分けて考えます。めっちゃゆっくり叩くと、はい、カカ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 ドドなんですよ。まずカカカカカカカを叩いて、まあ、右から叩くとカカカカカカカ、右で叩いて右で終わります。そうですね、はいはい、でその後に左手からカカドドを叩くっていうイメージですね。すごい重なっているところと後の部分で僕は分けてますね。ただまあ初心者の人でここまでちょっと考えながら叩くっていうのが難しいと思うので、考え方としては最初に右手から入ってカからドンに移り変わるときに左手からドドンを叩くっていうことだけ意識していただければいいと思います。左手から叩くのってやっぱ右利きだと難しいですね。そうですね、しづらいんですよね。いやでも練習していかないと。はい、そうですね。これだとめちゃめちゃ遅い。めちゃめちゃ遅いです。なんでもう蚊を叩いてもうドンのところになったら左手でドドンを叩く、最後は右手で終わります。なるほど、もうここの譜面をしっかり読むというよりは色で判別。はい、そうですね、そっちの方が初心者の方はいいかもしれない。なるほど、でも蚊はもうできる限り全力で早く叩いてください。全力で全力でそれもっと早く。今師匠のスパンダの一面が見えました。あ、いい感じです。お、いい感じ、はい、今のだいぶ感覚はつかめてきた気がするんですけどね。本当ですか。ちょっとそろそろチャレンジしてみましょうかね。はい、やってみますか。準備はできたかい。うわ、見てたよ。うわ、怖い。ということで、はい、そろそろ挑戦していただきましょうか。それでは早速叩いていただきましょう。とどろけ太鼓の達人鬼コースです。どうぞ。
あ、でも6万点自己ベスト更新してますね。本当ですよ、はい、そうなんですよ。初めて魂まで行きました。おお、やったー、素晴らしい。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。いやいやいや、ザッキーさんとにかくクリアできました。なかなかやるじゃない。初めてね、かっちゃんが光りました。魂まで行きました。いや素晴らしい。実際上手くなったよね。上手くなりましたかね。なったなった。いやもう初回に比べて目まぐるしい成長ですよ本当に。はい、師匠が隣にいるとこう正解の音が耳から入ってくるからお手本みたいな感じになりますよね。ね、なんかそんな気がします。はい、確かに僕もプレイヤーの時はあの上手い人と一緒にやるとやっぱり普段よりいいスコア出るようになったりしたんで。なるほど、はい、やっぱそういうことあるかもしれないです、ね。なるほど、はい、あれですね、皆さんも上達したいと思ったら上手な人を捕まえてきて隣で一緒に叩いた方がいいかもしれませんね。そうですね。はい、ということで、本日はとどろけ太鼓の達人という曲叩いていただきましたが、この曲はですね現代のお祭りをイメージして作られた曲なんだそうでございます。ほうほう。ですからこれからねタイムトラベルですよ。どんどん時代を遡っていって、例えば80年代風とか70年代風みたいな、古き良きみたいな感じの楽曲が出てくるかもしれない。なるほど。これはねお父さんお母さん世代もちょっと楽しみなやつですね。なるほど、ね、どこまで遡るのかもちょっと気になりません。で、ね、どこまで行くんでしょうね。だって12曲あるわけでしょ。ね、最低でも120年ぐらいは。120年、江戸時代ぐらいまではまあまあイメージは湧くよね。そこから先に行くのか行かないのかみたいなね、うん、それより昔になってくると、え、どんな音楽なのって。そう、石器時代とか。あるかな、石器時代。まあということでその辺のこともね皆さん楽しみにしていただければと思います。はいはい、師匠次回は、はい、次回は4月にリリースされる第2弾楽曲の、2010年代をイメージしたフューチャーベースという楽曲をプレイしていきたいと思います。はい、ということで次回もザッキーにも頑張っていただきましょう。はい、それでは皆様また次回ワクワクバラエティもっとパンカ太鼓道のコーナーでお会いしましょう。皆さんまたねー。またねー。あー。